ボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、SnowMan SBY こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。つるさんのラポネボーカルルーム。さあスノタンの皆様、先日の SnowMan の生ライブ配信見ましたか？僕はですね、リアルタイムで見ることができて、ライブ会場にいる皆さんと同じタイミングでですね、SBY を見ることができたんですよね。もう思い出しただけでもね、嬉しくてニヤニヤしちゃうんですけど、でこれはぜひ歌声分析動画を撮影して公開したいっていうふうに思っていたらですね、なんと SnowMan の YouTube チャンネルでライブ配信のアーカイブが残ってるじゃないですか。これは嬉しいと思ってですね、早速カメラを回して歌声分析をしてみたんですけれどもね、やっぱやばいですわ。ほんとすごい、ものすごい SnowMan の魅力が歌声からどんどん溢れてきますし、ものすごい歌声を使ってます。もしかするとライブならではの表現だったりもするんじゃないかなっていうふうに思っていて、なんかそういうその時その時の感情から出る表現とかあるじゃないですか。僕の推測なんですけども、そういったところがね多々あったんじゃないかなっていうふうに思うんですよ。そういったライブでしか表現できない部分をですね、今回どこよりも丁寧に細かくをテーマにですね、歌声分析しておりますので、ぜひ皆様最後までお付き合いよろしくお願いします。つるさんのラポネボーカルルーム、こちらのチャンネルは私つるさんが大好きなラポネ所属アーティストと、現在つるさんが気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。そして本日からですね、 SnowMan 勉強期間という期間を設けたいと思います。第1弾は最新曲 SBY なんですけれども、先日の 360m の公開の時にですね、リクエストを募集しました。スノタンの皆様のおすすめの1曲、歌声分析動画を見てみたい楽曲、これらをですねコメントの方でリクエストいただいたんですけど、次回のですね SnowMan 歌声分析動画リクエストが一番多かったかなと思ったのがゆえん、こちらですね。なので次回はですね、ゆえんの歌声分析動画を公開します。まだまだリクエストの方募集しておりますので、皆さんの SnowMan のおすすめの1曲ぜひコメントで教えてください。それでは SnowMan SBY 歌声分析 GO!すごく温かい深みのある歌声ですよね。声の深みを肺の中の空間、胸腔共鳴で作り、包み込むような温かさをですね、鼻の中の空間、鼻腔共鳴という部分で作った歌声なんですよ。で、歌では代表的な3つの声を響かせるポイントがあります。先ほど言った胸の胸腔共鳴、そして鼻の鼻腔共鳴、もう一つがですね、口の中の口腔共鳴という声を響かせるポイント、この3つがですね代表的な部分なんですけど、それぞれ役割があってですね、胸の空間が声のたくましさだったりかっこよさ、それとですね歌声の深さ、声の厚み、この辺などを作る部分で、口の中がですね主に言葉をはっきりとさせるような響きだったり、あとはですね口を大きく開けることによって声量をですね増幅させます。メガホンの形を想像してもらうと原理が分かりやすいと思うんですけど、声の出口がですね広ければ広いほど音量が上がるんですよね。そういった部分、そして鼻の中がですね声の音色を作るような成分が含まれたポイントですね。声に艶っぽさだったり、今の目黒さんみたいな声の温かさ、こういった部分をですね表現するために必要なポイントです。でその他にですねテクニック的な部分にはなるんですけど、頭を響かせる声、ヘッドボイスっていうのもあります。この辺はですね説明しやすい歌声が来た時にですね詳しく説明したいと思います。もう一回聞いてみましょう。やっぱり素敵ですよね。踏み出せたのはいつもみたいな感じの声質作りかな。今だいぶね胸の響きを意識して
その声を全部鼻に入れたんですよね。多分目黒さんはこうやって声出してるんじゃないかなっていうふうに思います。次いきますよ。変わりのないかけがえのないこんな感じの声の作り方かな、深澤さん。口の中とですね、鼻、この辺が中心になってる歌声かな。で、全体的に声に息の音が混ざってるウィスパーボイス、このテクニック使っていたと思います。もう一回聞いてみましょう。うっすらですけどやっぱりウィスパーボイス入ってますよね。深澤さんのね、この素直な歌声がですね、ものすごく好きなんですよね、僕。声の成分のですね、多くが口の中の響きになっていると思うんですけど、口の中の響きを中心に歌声作りをするとですね、喋り声に近いような質感の歌声が作られます。深澤さんがね、本来持っている魅力をここで前面に出したような、すごく優しい歌声かなというふうに思います。次いきますよ。いいね。強さをくれた。なんかこういう口をですね、縦に開くと表現しやすいような声質を使っていたと思うんですけど、目黒さんはでも口を縦に開いた感じしないじゃないですか。これどうやってるのかっていうと、口の奥の空間をですね、ちょっと広めに作って、今の声を表現してるんですよね。あくびの時の喉の状態を少しだけ歌声に使っているというか、もう一回聞いてみましょう。でも強さをのところは口を縦に開いて歌ってましたね、前半ね。言葉のタッチがものすごく優しくて、すごく魅力的な歌声ですよね。素晴らしい。次いきますよ。やっぱね、ラウールさんの歌声めちゃくちゃ上品ですよね。で、この声はですね、どうやるかっていうと、口の空間あまり使わないんですよね。ビルの窓から見える世界みたいな感じの声の出し方だと思うんですけど、これどうやってるかっていうと、口をあまり開かずに胸の響きと鼻の響きをメインにして、で声を出すイメージが重要になってくるんですけど、後ろにですね、声を引くようなイメージで声を出しています。声っていうのは前に出そうと思うと強い声質になって、後ろに引く感じで歌うとですね、全体的にこう柔らかい感じになるんですけど、ラウールさんここでそのテクニック使ってますね。もう一回聞いてみましょう。このね、綺麗なメロディーに対してラウールさんの上品な声質がめちゃくちゃ合いますよね。いやー、いいですね。次いきますよ。岩本さんの声素敵ですよね。結構ね、男らしいガツガツした歌声っていうイメージだったんですけど、ここでね、ものすごく優しいふわっとした声使ってますよね。で、声は優しいんですけど、リズムのですね、アクセントの付け方がかなりかっこいいんですよ。で、アクセントをつけるための方法としては2パターンあります。言葉一つ一つを短く切るスタッカート、これを使って歌うか、言葉と言葉の間にですね、ちっちゃいつ、休符を入れるか、この2パターンが主な方法なんですけど、今回岩本さんはですね、休符を使うタイプで音にアクセントをつけて躍動感を生むっていう歌い方をしてますね。もう一回聞いてみましょう。駆け上がる僕らのルール。こうね、前半ちっちゃい2入ってるんですよね。特に最初の駆け上がるのこの駆けちっちゃい2上がるみたいな感じの歌い方になってると思うんですけど、ここが分かりやすいかな。やっぱりね、フレーズには休符が入ってくると一気にこうグッと締まったようなニュアンスが出てきて、かっこよさがね、こう溢れてきますんで、最高のフレーズですよね。次いきますよ。
やっぱり阿部さんの声ね、温かくて優しくていいですよね。で、今、阿部さんが使っていた歌い方なんですけど、声の出し方なんですけど、ほぼ鼻って感じですね。運命を変えるみたいな。すごくね、鼻の響きが多い歌声なので、もう優しさの塊っていう風な声質なんじゃないかなっていう風に思うんですけど、あともう一つ、ビブラートがいい意味で使われていないんですよ。阿部さんのフレーズって。だから歌声がですね、スッと心に届くというか、そういうストレートな歌い方でもありますよね。もう一回聞いてみましょう。ほら、すごくね、ストレートに届きますよね。最高ですね。次いきますよ。いいね。これかっこいい。で、目黒さんの個人的に思う特徴なんですけど、母音のお、ここの発音の仕方がですね、すごく魅力的なんですよね。せいをすごくはっきりと発音するんですけど、ここ僕めちゃくちゃ好きだな。もう一回聞いてみましょう。ほら。で、今母音がおの言葉が2つ続いたじゃないですか。1回目より2回目のおの方がですね、はっきりと発音しているというか、逆に母音がおの言葉が2つ続いたから、あえて2回目をはっきり発音することで言葉の違いを表現したのかな。すごい細かいところまで考えて歌ってますよね。いや、すごいです。次いきますよ。いや、すごく美しい歌声を今回チョイスしてますよね、渡辺さん。いや、渡辺さん、ここのポイントはですね、ミックスボイスっていう地声と裏声の中間の声を使ってます。最初のい、ここのところは地声なんですけど、つでもでミックスになって、で、僕はスタンドバイユー、ここを地声にしてるっていうポイントなんですけど、すごいですよ。もう一回聞いてみましょう。やばいね。で、全体的にスタッカート、音を若干ですけど短く切るテクニックも使ってるかな。それを使ってるから、こうね、弾んだようなニュアンスも出てんじゃないかなっていうふうに思います。いつでも僕はステマユー。こんな感じかな。いや、やってみたんですけど、めちゃくちゃ難しいですよ、これ。さすが渡辺さんって感じですよね。次いきますよ。やっぱりね、舘様の声のですね、色気がやばいんですよね。で、舘様もめちゃくちゃ表現の幅広いじゃないですか。今回はですね、こう胸に声を押し付けたような声質をチョイスして歌ってるかなっていうふうに思うんですけど、言い方を変えるとですね、胸腔共鳴、要は胸の響きを声の土台にしたような歌声なんですよ。で、声を前方向に飛ばすっていう感じかな。でも鼻の鼻腔共鳴の響きも結構使っているので、全体的にこうオブラートで包んだ激しい声みたいな、そんなニュアンス伝わるかな、この表現。もう一回聞いてみましょう。いいね。二つに一つ。こんな体の使い方の声。僕はね、そこまでうまくできないですけど、若干こう胸を声の支えにすることで、歌声にですね、こう、じりじりとしたようなニュアンスがあると思うんですけど、ここがね、最高にね、色気があるポイントなんじゃないかなっていうふうに僕は思います。次いきますよ。綺麗な声。
あい最後のターンがめちゃくちゃかっこいいですね。で、佐久間さんの歌声やっぱ美しいですよね。ここでですね、分析最初の方に言ったヘッドボイス、こちらの解説いきたいと思います。SnowMan の中では佐久間さんが一番多分このヘッドボイスの使い方うまいんじゃないかなっていうふうに僕は思うんですけど、歌声がめちゃくちゃ綺麗じゃないですか。で、高い音なのに余裕感もものすごいあるし、こういう声ってヘッドボイスを使わないと出すことができないんですよね。で、ヘッドボイスも2種類ありまして、頭の前方向を響かせるヘッドボイス。まあそのままですけど。で、後頭部を響かせるスーパーヘッドボイス。この2種類がですね、あるんですよ。で、結構力強い感じのハイトーンを出すタイプの人はヘッドボイス、頭の前方向を響かせる声を使うんですけど、佐久間さんみたいに美しい声を使うタイプの歌い手はですね、頭の後頭部、スーパーヘッドボイス、こちらを使うんですよね。声を出しているイメージとしては、このつむじの方向に向かって声をこう軽く後ろに引くようなイメージで出すとスーパーヘッドボイスの声を捉えやすいんですけど、もう一回佐久間さんの美しい歌声聞いてみましょう。はいこの最後の「なーい」この音相当高いのにものすごい余裕のある感じですよね。これはほんとすごいです。で、スーパーヘッドボイスの話をメインでしていたんですけど、佐久間さんもですね、ここはミックスボイスを使ってます。で、ミックスボイスってどういう感じで声を出してるのとか、声を出してる感覚よくわかんないんですみたいな質問が結構多いんですけど、これはもうね、ほぼ裏声です。ただ、普通の裏声を使うと、迷うことはない。こういうね、ふわっとしすぎた感じの声になってしまいます。ここにですね、胸腔共鳴の響きもプラスするんですよね。そうすると、迷うことはない。今ちょっとわかりやすいように、裏声のですね、質感を多めに使ったミックスボイスにしたんですけど、迷うことぐらいまでは地声はないでミックスボイスに切り替えてみました。裏声でも胸腔のですね、響きをしっかり使うことによって地声っぽい声を出すことができるんですよね。だからミックスボイスってものすごく便利な歌声なんですけど、佐久間さんほどね、綺麗に高いところ出せる歌い手はそんなに多くないんじゃないかなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。素晴らしすぎますね。で、しっかりと声の張り感もキープしてるしね。最高の歌声ですね。次いきますよ。向井さんね、この無邪気な感じの声質もね、すごく好きなんですよ、僕。で、向井さんの歌声って話し声に非常に近いような質感の声じゃないですか。で、このね、話でピンときた方いると思うんですけど、そうです。口腔共鳴がですね、メインの歌声なんですよね。口の中の空間を最大限に使ってですね、声の艶っぽさを出すために少しだけ鼻の響き、鼻腔共鳴、こちらも使ってる歌声ですよね。もう一回聞いてみましょう。高い声も安定してますよね。で、全体的に後ろに引いた感じの声の出し方かな。今気づいたんですけど、全員声を出すイメージ、後ろですね。やっぱりこう優しい感じの楽曲なので、みんなね、こう声質をですね、こうソフトにするために後ろに弾いたイメージで出してんのかな。で、曲がね、盛り上がってくると前方向に変えていくんじゃないかなっていうふうに僕は思うんですけど、次いきますよ。感じながら、こんな感じの声ですよね。やっぱり喉の奥をですね、しっかり開いて歌ってるんですよ。で、歌の基本はあくびの喉っていう風に言われてるんですけど、だから目黒さんのですね、喉の使い方、ものすごく基本を徹底的に守った体の使い方、喉の使い方なんですよね。もう一回聞いてみましょう。すごくいい声ですよね。感じながら Stand by you
こんな感じかな。で、喉を開いて声を鼻で抜いてるんですよね。それでこうね、空気感というか、ウィスパーな感じを表現している歌声かなっていうふうに思います。今ね、すごくテンションが上がって、多分ね、歌声分析動画開始当時より早口になってるんですよ。もうすごすぎて。いや、ほんと嬉しい今回。次いきますよ。岩本さんのね、かっこいいニュアンスがね、出てきましたよね。ここはオクターブって言われる同じ音をですね、高い音と低い音、ここの2パートで同時に歌うような感じなんですけど、この表現方法を使うとですね、声がこう透き通った感じのね、質感が出てきて、ものすごく綺麗なポイントだと思うんですけど、その綺麗なニュアンスをですね、最大限に使いつつ、岩本さんはですね、全体的に子音を強めに言葉を発音してるんですよね。で、ここのフレーズってメロラップっぽいような感じじゃないですか。多分、それもあって子音を強く出すことによってこうリズム感だったり躍動感を表現してるんじゃないかなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。で、言葉も早いしね。早いからこそ子音を強く発音することによって一つ一つの言葉をですねはっきりと聞かせる、こういった効果もあるんですよね。いや、めちゃくちゃかっこいい。次いきますよ。いや、すごくセクシーでね、色っぽい歌い方ですよね、ラウールさんのこのポイントね。形のない目に見えない、こんな感じかな。なんかできないできない。いや、すごすぎる。もう一回聞いてみましょう。このね、形のない、ここがいいですよね。目に見えないみたいな、この韻を踏んでるところの声の抜き方がですね、ものすごく色っぽいですよね。いや、個人的に練習しようと思います。すごいね、いい声っていうか素晴らしすぎますよね。次いきますよ。やっぱりね、深澤さんの素直な声いいな。で、最後の知ったのところ、ここ先ほど言ったちっちゃいつ、給付の雰囲気がですね、すごくわかりやすいポイントですね。深澤さんね、この素直な歌声でここまではっきりと給付を使うことによって引きつけられる魅力がありますよね。もう一回聞いてみましょう。価値だと知ったみたいな。で、このちっちゃい「つ」を入れてるポイントっていうのは、息を止めるんですよね。息を止めることによって音がピタッと止まったような雰囲気が出ます。この音がピタッと止まったような雰囲気っていうのが給付なんですよ。で、息を吸ってしまうと、これは給付として効果が出ないんですよね。息を吸ってる音があるので、これは音符になってしまうんですよね。だから給付を表現するためには息を止めるっていう方法しかなくて、知ったのこのちっちゃい「つ」をですね、深澤さんめちゃくちゃこう強く表現しているのは、もう息を止めるっていうイメージがですね、非常に強かったポイントなんじゃないかなというふうに思います。次いきますよ。かっこいいね。プリンス感がやばいですね。なんかね、すごく王子様みたいな雰囲気をですね、向井さんのこのルックスと歌声から僕は感じたんですけど、で、1番は後ろに弾いていたのに対して、やっぱりそうですよね、2番になって向井さん前方向にですね、声を出すイメージが変わっています。声の質感が若干強くなったと思うんですけど、その辺注目してもう一回聞いてみましょう。意味があるのこの「あ」のところで一瞬だけね、鼻にいっぱい声を入れてるんですよね。もうその瞬間だけ声のツヤ感がですね、増幅してめちゃくちゃ魅力的ですよね。で、今のところが一番そのね、鼻の中に入れた質感が強かったポイントなんですけど、全体的にですね、鼻中心に変わってますよね。1番がですね、口の中の方が声の成分割合多かったんですけど、2番になったらそれがこう逆転してるっていうかね、
鼻の方が多くて口の中の響きが少し少なくなったみたいな、多分それが今の向井さんフレーズのですね、王子様感を出しているような音色の正体なんじゃないかなっていうふうに僕は推測します。次いきますよ。綺麗な声ですね。ここは佐久間さんかな。今歌ってるシーンが出ていないので間違ってたら申し訳ないんですけど、この綺麗な質感佐久間さんだと思うんですよね。で、口の中の空間がですね、ものすごく広く開いているような質感をですね感じます。他でもない僕ら微細みたいな、口の中の空間をですねしっかり開くことによって言葉がすごくクリアに聞こえますよね。で、B サイドのところの後のビブラートがですね深くてめちゃくちゃかっこいいです。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、さいみたいな感じですごくビブラートが深いですよね。めちゃくちゃかっこいい。次いきますよ。今回伊達様この声なんですね。男らしいこうね、うっすらとジリジリした質感が入ってるようなかっこいい歌声で、伊達様もやっぱ2番では声前方向ですよね。いや、この辺やっぱり全体でミーティングして合わせてんのかな。もしそうだったらすごいですよね、徹底ぶりが。伊達様の強い声聞いてみましょう。もう一回いきますよ。夢の始まりみたいな、こんな感じの声質なんじゃないかなというふうに思います。やっぱね、胸を支えにして鼻に入れるんですけど、その声をね前方向、こんな感じの組み合わせの歌声かなっていうふうに思います。次いきますよ。いいねもう良すぎてね、口だけ動いて言葉が出てこなかった。こんな経験初めてなんですけど、めちゃくちゃ優しいですね。で、ここでですね、僕の好きな阿部さんの明るい感じの声質になったんですよ、今。その声が出た瞬間嬉しすぎてね、もう口は動くんだけど言葉が出てこないみたいな。いやー最高ですね。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、やっぱね、この爽やかな笑顔がこのね明るい声質を作ってるんだと思うんですよね。顔の表情って声にすごく影響が出るんですよ。明るい表情で歌うと明るい声質になりますし、暗い表情で歌うと暗い声質になるっていうかね、表情に宿った感情がそのまま声に乗るんですけど、ここはね阿部さんの表情が作り上げた歌声なんじゃないかなっていうふうに思います。次いきますよ。かっこいいね。やっぱ伊達様歌うまいですよね。僕すごい好きなんですけど、でここで胸の支えというよりは口と鼻に変わってるんですよね。胸の支え使ってるんですけど、先ほどの声ほど多くは使ってないかなっていう。音域が高くなったのでミックスボイスを使いやすいように口とか特に鼻ですよね、鼻の響きをメインで使ってんじゃないかな。もう一回聞いてみましょう。ね、声のね鋭さが半端ないですよね。いやーかっこいいね。次いきますよ。なるほどね。伊達様の鋭い声質に対して優しく包み込むような目黒さんの歌声、この声質のギャップすごいですね。かっこいい。もう一回聞いてみましょう。で全体的に音域結構高いんですけど、そこでウィスパーボイス使ってるんですよね。で高い音域になるとやっぱりウィスパーボイスとかいろいろテクニック的な表現を載せるのって難易度がめちゃくちゃ上がるんですけど、いやこの音域でねウィスパー感出すの僕はねすごいと思います。次いきますよ。
やっぱり向井さんの声ってすごく特徴的だから、声聞くだけで一発でわかりますよね。いや、これはね、歌い手にとってものすごい才能だっていうふうに僕は思うんですけど、で、この高い音域を余裕で歌うこのね、歌唱力、素晴らしいですよね。もう一回聞いてみましょう。いやー、いいね。やっぱこの鼻の抜き感が最高ですね。すごくね、音色が心地いい。次いきますよ。裏声綺麗、渡辺さん。で、やっぱ渡辺さんのすごいところって、どの音域を歌っても同じ声質がやってくるっていうことなんですよね。声のキャラクターというか、これは超高等技術なんですよ、実は。声の性質上、やっぱり音域が高くなると声質って細くなりますし、で、音域が低くなると声が太くなる。これがね、自然の声の現象なんですけど、それをね、いい意味で、渡辺さんはですね、古無視してるんですよ。これいい意味ですよ。やっぱり歌い手にとってどれだけ幅広い音域を同じ声質で歌えるのかっていうのが、歌の基礎力だったり技術力のレベルを測る一つの目安でもあるんですけど、これがね、渡辺さんはとんでもないんですよ。ものすごすぎます。もう一回聞いてみましょう。おいね。今ね、結構この上昇音階でですね、幅広い音域歌ってたと思うんですけど、どの音域もですね、裏声以外は全く同じ声質ですよね。すごいんですよ、これ。いやー、尊敬しますね。次いきますよ。今のところは2人で歌ってるポイントかな。で、バックのサウンドがバーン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 っていうところに対して歌メロディーがこう同じリズムでアクセントを持ってくる決めって言われるポイントでしたね。もう一回聞いてみましょう。ね、何度でものところにバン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 って来てますよね。これが決めですね。もう歌もバンドも全員同じリズムのところで音を鳴らすポイントです。今これね、僕ドラム叩いてるつもり分かりにくかったと思うんですけど、ここがね、曲の中の一つの見せ場っていう感じなんですよね。次いきますよ。今のこのね、泣きそうな感じの雰囲気がするラウールさんの歌声、やばいですね。てか、本当に表現力が広いですよね。もう一回聞いてみましょう。ほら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 、もう最後の表情とかめちゃくちゃ切なそうじゃないですか。いやー、たまらんね。次いきますよ。あ、なるほどね。こういう C メロは決めが多いポイントなんだ。そっかそっか。で、ここで一つ山場を作って次に行くっていうね、流れなのかな。次行きますよ。あ、こうね、じわじわ盛り上がってくる感じがね、最高にかっこいいですよね。次行きますよ。いいね。一回止めます。落ち着け、落ち着け。これね、自分に言い聞かせてますよ。もうね、生配信でリアルタイムで見てるんですけど、やっぱりね、テンション上がりますよね。もうね、初見で見た気持ちで今ね、見てます。次行きますよ。あ、いい。あ、うまい。みたいな感じのこの R&B ボーカリストかっていうようなフェイクが入ってたと思うんですけど、これすごいですね。もう一回聞いてみましょう。ほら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 、今のところタタカタタタタみたいな感じのフレーズだったじゃないですか。これはね、すごく難しいテクニックで、ビブラートをしながら音をですね、こう動かしてるんですよね。例えばあーっていう音に対してビブラートをするとあーっていう風に輪郭がつくんですよ、一つ一つの音にね。これをうまく使って向井さん今のところ歌ってるんですけど、これね、超難しい。僕も未だにうまくできない。そのぐらいね、難易度が高いテクニックを今ね、向井さんが使っていたんですけど、いや、すごいですね、本当に。次いきますよ。
ここね、最後のサビで全員で歌うこの声の音圧と、バックでのこのね、あーっていう風に、ロングトーンで音を伸ばして、これ渡辺さんかな。だいたい SnowMan の楽曲のこういうバックでのフェイクって渡辺さんがやること多いですよね。もう一回聞いてみましょう。かっこいいね。こう静かなところからね、一気にこう爆発するようなニュアンスがたまらないですよね。で、バックで長い音を伸ばしてる歌い手、多分ね、渡辺さんだと思うんですけど、間違ってたらごめんなさい。もしね、間違っていた場合は、スノタンの皆様ぜひね、コメントでフォロー解説の方ね、お願いできたらなというふうに思います。次いきますよ。いいね。最後のこの盛り上がってるところに対しての深澤さんの素直なストレートな歌声、この組み合わせたまらないですよね。もう一回聞いてみましょう。最高ですね。いやもうね、一人一人の個性がね、大爆発な楽曲、それが SBY なんじゃないかなっていうふうに思いますね。次いきますよ。今のところは全員で歌ってるポイントかな。やっぱり全員で歌うことによるね、この声の音圧がですね、すごく大好きですね、僕。もう一回聞いてみましょう。あ、でも誰かあれか、オクターブ下、低い音で歌ってる方もいますよね。あ、こういう感じのね、広い音域を使っての表現ポイントだったわけですね。なるほどね。次いきますよ。で、今は渡辺さんですよね。いいっていう風に、こう、渡辺さんの長所だと思うんですけど、こう、音をですね、下からこうしゃくるポイントがですね、多いんですよね。で、このしゃくりっていうテクニックって結構、ロックボーカリストがよく使う表現方法、テクニックなんですけど、これをいっぱい入れることによって、歌のフレーズにですね、スピード感がものすごい乗ってくるんですよね。もう一回聞いてみましょう。今日もみたいな、もう全部しゃくってんじゃないかなっていうぐらいいっぱい入れてるんですよね、渡辺さんって。だからこのね、かっこよさが生まれてるんじゃないかなっていうふうに思います。歌がめちゃくちゃうまいので、渡辺さんのね、歌唱力としゃくりのこの掛け算方式でですね、ものすごい魅力が増幅してるんだと思います。次いきますよ。感じながら先輩みたいな、この曲で一番息の音が多く入った歌声をですね、最後目黒さん使ってるんじゃないかな。もう一回聞いてみましょう。いや、目黒さんの声で曲が終わる。最高にかっこいいですね。で、このね、やっぱりね、息の音めちゃくちゃ入ってますよね。いや、素晴らしいウィスパーボイスですね。今喋れてました？ウィスパーボイスって言いました、今。もうテンションが上がりすぎて、もううまく喋れなかったポイントもあったかなというふうに思うんですけれども、以上、SnowMan SBY 歌声分析はここで終了です。いやー、最高にかっこいいですよね、SnowMan SBY。僕もね、先ほどもちらっと言いましたけど、生配信をですね、リアルタイムで見ていて、でめちゃくちゃかっこいい曲だなっていうふうに思ったんですよね。で、もしアーカイブを残してくれるんだったら、ぜひ歌声分析動画公開したいっていうふうに思っていたところ、なんとアーカイブ残してくれていたんですよね。めちゃくちゃ嬉しい。で、歌声分析してみたところ、めちゃくちゃ魅力満載じゃないですか。しかもライブバージョンだから、今回のこのバージョンでしか聞けない魅力とかも絶対あるんですよね。そういった部分もですね、分析できて今回めちゃくちゃ嬉しかったです。そしてですね、次回の動画から SnowMan 勉強期間が始まります。オープニングでもね、言ってると思うんですけど、で、当初12月の中旬から下旬にかけてって言ってたんですけど、多分ね、
いっぱいリクエストいただいたので、年明けも勉強期間続くと思います。なので随時リクエストの方をですね募集しておりますので、この曲の歌声分析動画聞いてみたいとか、この曲一押しなのでおすすめしますとかね、そういう SnowMan の素晴らしい楽曲ございましたら、そちらもコメントにて教えてください。これからも SnowMan 全力で追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。